ヤワラ国立公園はスリランカ南東部にある国立公園。同国で2番目に大きな国立公園であり、2012年現在最も訪問者数の多い国立公園である。ヤワラ国立公園は5つの区画に分かれており、そのうち2つが一般公開されている。各区画にはルフナ国立公園のようにそれぞれ固有の名前が付けられている。 スリランカの南東部海岸沿いに位置しており、その領域は南部州とウバ州にまたがる。総面積は979平方キロメートルで、コロンボ首都圏からは300キロメートルほどの距離にある。ヤアラ国立公園はもともと1900年に野生動物保護区として設立された。その後1938年になり、ウィルパット国立公園と共に、 スリランカ発の国立公園の一つとして認定された。公園内には様々な種類の野生動物がいることで知られており、中でも生論像と水生の鳥類の保護で重要な役割を果たしている。柔国立公園の周辺には6つの国立公園と3つの野生動物保護区が存在しており、熊名国立公園とは北東部で隣接する。 公園は乾燥した半ば荒れた気候にあり、降水量の多くは北東モンスウーンの時期に発生する。柔ら国立公園は湿ったモンスウーンの森林がもたらす断水と海洋性の湿地からなる複雑な生態系を保持している。この地はスリランカの70の重要野鳥生息地の一つでもある。公園の湾には215種類の鳥類がおり、そのうち6種類は スリランカ特有の種である。哺乳類は44種が確認されており、この地は世界でも有数の氷の生息地である。ありがとうございます。